ド激辛ジョニーです。今日もみんなの足に火をつけちゃうぞ。やってきましたー。はい、今回ですけれども高知県にあります、マルトクラーメン若草店に来ております。ここにはですね、なんか家系ラーメンなんですかね、はい、高知県でいう、まあ、家系ラーメン屋さんなんですけど、ここにですね、なんと恐ろしい激辛メニューがあるということで今回やっていくんですけれども、その…え、二郎系です。あ、二郎系二郎系の今日はそうです、二郎系になります。で、メニューはですね、魔王と言われる油そばか、油そばになります。今日はコラボになります。ドン！入っていきますよ。はい、お久しぶりでございます。お久しぶりでございます。高知県で YouTuber させていただいてますチャカバランと申しますけども、あのジョニーさん、はい、あのカメラ半分ぶっ壊れてるんですよ。びっくりしたよ。ちょうど1年前にここ高知で火山ラーメンっていうね、ヤバい激辛ラーメンをちょっと一緒に戦った戦友なんですけれども、とりあえずじゃあ中入って、はい、はい、行きましょうか。はいはい、レッツゴー。あはい、ラーメンとか、油そば、別に激辛ラーメン屋さんじゃないんでね、はい、いろいろ他にも美味しいメニューがあります。一応ね、おすすめ、一番人気はこのムツコイガが人気ナンバーワンとなっておりますので、ぜひ、ね、美味しいといいです。あー、来たー、こちらが違いますよ、こちらはまだライスです。あ、ライスか。うわあ、すごい。うわー、うわー、匂いがもう、でも香りがすごいわ。いただきます。いただきます。さあ、マルトクラーメンの魔王ロッカラお手並み拝見です。こんにちは。3からにこちら6からですね。倍ですね。倍ですよ。確かに唐辛子の量がちょっと違うから違いますね。まあそんな感じです。三辛ですね、こちらが。こちらが三辛です。下に沈み込んでる麺と一緒に豪快に辛みつきますね。いただきます。うわ入った。うわっえ、そんな来たか。うわ豪快に吸ったね。大切れてくる。うまっ。あ、マジでわらま。うまあ、むせますね。大丈夫ですか。じゃあ、ひとしくんもいっちゃって。いや、僕もいっちゃっていいですか。いってらっしゃい。いっちゃいます。いってらっしゃい。いってきます。ん、うまい。ね、おー、うわー、これ普通にうまそう。どっから行きますね、ジョニーさん。うわ、あ、これはたまりませんな。わあ、むつこいむつこい。おいしい。確かにこうピリッとこう辛みが、うま辛ですね。うんうんうん、うま辛ですね。そしてこちらチャーシュー、ね、まあ、これね、確かに。うわ、すげえ。そのまま行っちゃう。そのまま行った。これがジョニーですよね、やっぱね。すごい。いや、当たり前だから、本当にプロですよ。あ、やっぱり。なめんなよ。なるほど。マジで。美味しいね、これ。いや、こんな美味しい紹介してくれてありがとう。あ、もうなんすか、ジョニー的には全然余裕の辛さですか。うん、6辛でも。いい。最高。うん。これ油そばだけどね、普通にもうご飯のお供におかずになっちゃう。間違いない。これたまりません。これマルトクラーメンって、はい、高知県と高知が発祥なんですかね。そうです。高知の野市店とそこの、うん、あ、2店舗のみ。2店舗のみですね、高知は。だからこれは広まってほしいわ。野市にあったそのむっこいとかすごい美味しいで有名になってて、で、このついに2号店が多分結構最近なんですもんね、オープンしたのことは。あれ、そんな経ちます。もう、適当ふざけます。1年半ぐらいです。僕が高知に来た時は2店舗目はなかったんですよ。最近マジでうまい。うまい、最高。普段どんだけアホな食い物食べてきたんですか。すごいな、すごいな、やばいぞこれ。うまい。
あ、そうだ、ボイカラタイム行きましょうか。え、マジで行くんすか。まあね、あそこなんかあるから。すごいですよ、もう量がほんの少しなのに、ここでさらに追いからですよ。どんだけ追い込むの。逆に大丈夫ですか。もう全然全然。お、うお、来ですよ。これはね、あくまでこう市販品なんで。まあね、うん、確かに。お願いします。本当ですか。僕でも食べれるもん。出た、ジョニーちゃん。そんな入れて大丈夫、ジョニーちゃん。大丈夫だよ。もうあんたすぐそんな入れるんだけど。いや、もうそこから一生き。入れる、うわうわうわ、入れるな。本当に激辛ジョニーですね。お母さんの手をつけられないと。はい、ママ。違う。僕はもうこの魔王にとどめを刺したいからと思います。ここのね、やっぱちょっと旨辛な魔王のね、油そばはまた初心に帰れる。あ、うん、俺は辛いのが好きだったんだ。そうよかった。それを機にジョニーさんが優しいのにチャレンジしてたらどうしよう。確実に俺のせいや、うん、そのうちなんかスイーツチャンネルになってる。うわー早い。できないところのレベルじゃないですけど、マジひとしくんは大丈夫か。でも僕も微妙にお腹痛くなった。マジ？え？やっぱ辛いのあんま得意じゃないですよ。本当に？え、マジで？大丈夫？それでは辛さレベル発表していきましょう。マルト君ラーメン若草店の魔王6から辛さレベル、じゃらららら、じゃら辛さレベル。いやいやいや、お前発表しねえから。6からって、6から6からって、ふざけんなよ。やめろよ。いや俺も一瞬ね、大盛りだったけど、あれ？あれ違うか、ほんとやって。それは僕らが悪い調子ですね、これ。いや、ボケたのかと思っちゃった。魔王6から辛さレベル、じゃらららら、じゃん辛さレベル5でーす。でも5だよ。まあまあまあ、5ということにしておきましょう。やばい、こうハバネロとかそういったね、激ヤバ唐辛子を使ってるわけじゃないんでね、本当にまあ、僕の激辛好きだったらね、別に普通に美味しく食べられる旨辛な、油そば、二郎系だね。家系じゃないよ、二郎だよ。いや、本当美味しかった、美味しかったです。本当に高知には2店舗しかないと。そうなんですよ。うん、まあこれね、ぜひちょっとね、全国展開してみてもらいましょう。この曲になってこれ本当美味しい、美味しかったですね、本当に。ぜひちょっと高知来たら、激辛マニアの方はぜひ挑戦してみてください。チャガバランのチャンネルの方でコラボ動画上がってますんで、ちょっと違ったらどんな動画だろうね、なんかインタビュー的などの動画になるのかは、はい、見てもらったらと思います。お楽しみに。っていうとね、はい、来てくれる可能性が上がるかなって、そこまで言っちゃったんですね。そんな感じで、はい、はい、というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。あとツイッター等々更新してますんで、チェックの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またね。薬物撲滅系 YouTuber ジョニーさんに来ていただいております。どうぞ。俺だ、絶対そう。グループだったら多分人に任せて、無駄なものをすり落としてた方がいいと思う。